皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今日はこちら、夏の福袋祭りモノマックスが届きましたので開封していきたいと思います。これまで福袋はリンネルと大人ミューズ開封してきたんですけど、私これ最後です。モノマックスを購入しております。 ABC とありまして、私は A を購入しましたので、ぜひ参考にしてください。それでは早速開封していきます。まず1冊目はこちらになります。モノマックス2021年8月号の付録、コールマンのミニチュア収納ワゴンです。こちら大人気商品だったわけですけれども、私発売当時も購入しましたし、他の何か福袋でしたかね、そちらでもこちら当たりましたので、なんと3個目になります。過去に2度ほどレビューしておりますので、今回こちらは省きたいと思います。まあ、気になる方は概要欄に発売当時の開封レビュー載せておきます。リンク貼っておきますので、そちらでチェックしてみてください。簡単に言っておきますと、キャンプとかで使うこのワゴンのミニチュア版になっていて、このコールマンのロゴしっかり入ってます。で、組み立て式になっていて、タイヤついていて、ここの持ち手でコロコロ引っ張って動かすこともできるという、内側にはポケットもついていて、収納にとても便利なアイテムとなっておりました。ということで1冊目は早々に終わりまして、次いきます。続きまして2冊目はこちら、モノマックス2021年10月号の増刊号になります。 DOD の鉄製ミニフライパンです。こちらは購入しておりませんでしたので、かぶりませんでした。よかったです。これでモノマックスも全かぶりはなんとか回避できましたので、ちょっとホッとしておりますけど、はい、開けていきましょう。はい、開封いたしました。こちらフライパンと、説明書が、こちらに入っております。それでは移していきましょう。ご覧ください。こちらフライパンの底にはですね、この DOD のロゴとキャラクターのうさぎさんですね、ドーンといらっしゃいます。こちら片押しのデザインとなっておりまして、可愛いですよね。で、サイズなんですけれども、直径が13センチで深さが3センチあります。で、持ち手のこの長さは7センチあるということになってます。で、重さは約 195g となってます。鉄製ということなんですけど、そんなに重さ感じませんね。軽量です。で、裏面見ていくと、裏側にもこのうさぎさんですね、型押しされております。はい、で、持ち手はこう薄くなってますので、ちょっと持ってるとこの角が、はい、手に当たって痛いかなっていうところあるんですけど、まあ、このまま持つともちろん熱いので、何かカバーとかつけてですね、まあ、使うのがいいのかなと思います。そしてこの吊るしたりとかもできる穴が開いてますので、まあ、使い方はいろいろできそうです。そしてこちら注意したいのは、ガスコンロ、直火は使えるんですけれども、電子レンジとか IH は使えません。オーブンとかトースターとか魚焼きのグリルは使用可能となっております。ポイントとしましては、ソロキャンには便利な軽量でコンパクトサイズ、さらにはこういったパンケーキですね、作ったりするとこの型押しのロゴがパンケーキにこのように焼き跡がついてですね、可愛く仕上がります。はい、まあ、ただ IH 不可ということで、私の家庭では、まあ、普段台所ではちょっと使えないかなということで、はい、またキャンプとかもし行けば持っていきたいと思います。そして最後にこちら、直径13センチということなんですけれども、13センチというのは1ルマンドサイズとなっております。このあたり直径にもこだわったフライパンとなっております。ということで2冊目はこの辺にしまして、3冊目いきます。続きまして3冊目はこちらになります。なんとご覧ください、モノマスターが入ってます。モノマックスの福袋を購入したんですけど、モノマスターが入り込んでおります。これは一体どういうことでしょうか。こちらはモノマスターの2022年2月号になります。付録はこちらのキャラメルコーンそっくり蛇腹ポーチです。はい、念のため今確認しているんですけれども、購入画面にはモノマックスのバックナンバーから人気の付録がついた5冊セットとなっておりますので、
このマスターは何かのやはり間違いですね。これは後日問い合わせしてみたいと思います。せっかくなんでこちらも簡単に紹介しておくと、私こちら当時購入しております。ですのでかぶっております。はい、開けていきますけれども、このキャラメルコーンとそっくりの、かなりこれは再現度高しとなっておりました。50周年記念ということで、まあ、こういったコラボポーチが発売されてたわけですけれども、持ち手の部分がこのキャラメルコーン、そしてこちらピーナッツですかね。はい、こういったおしゃれデザインです。素材も合皮が使われていて、とても質感高かったんですよね。で、裏側もこのように再現されておりまして、はい、まあ、こういう細かいところまでしっかりとこだわり持って作られておりました。で、ダブルジップ開けておきましょうか。はい、こうさっと開けます。ここまで開きますからね。で、ガバッと開く。みーさん、かなりご立腹です。開きますとこんな感じで、まあ、ここにちょっと板の硬いの入ってまして、仕切りになってますね。で、ポケットもこっちと、あとこっちのメッシュポケットも入っているということになります。まあ、これも一度レビューしておりますので、まあ、この辺で簡単に済ましておきたいと思います。まあ、当時のレビューは概要欄にリンクを貼っておきますので、気になる方はチェックしてください。ただこちらは福袋 A に含まれるのかどうなのかというですね、ちょっと微妙ですよね。モノマスターですから。はい、皆様ももし届いている方いらっしゃいましたら、どんなの入ってたか教えてください。ということで3冊目はこれで終わりにします。続きまして4冊目はこちらになります。モノマックス2022年1月号の付録、マーモット大容量テント型バッグです。こちらの付録も私購入済みです。ですのでまたまた被っちゃいました。はい、こちらのバッグに関しましては私普段から使っておりますので、持ってきました。こちらです。で、こちらのバッグ私何に使っているかと言いますと、ここ全面開けられます。ここのジップをスーッと、はい、こう開けまして、中開けますと、このように我が家の仲間たちのお家として使っております。仲間かなり増えたんですけれども、まだちょっと余裕あるくらいの収納力となっております。で、上部はこの巾着仕様になってますので、ここからも手を入れて取り出すことができます。あとは洋服とかタオルとかですかね、まあ、ここの窓から取り出せますので、まあ、整理収納に活躍してくれると思います。で、持ち運ぶ時もこれ肩掛けできたりもしますんで、ちょっと大きめサイズですけれども楽に持ち歩くことできます。ということでこちらも被っちゃいましたけれども、今後仲間が増えた時用に、はい、2軒目のお家ですね、ここにもう一つ立つことがあればより賑やかになるのかなと思います。ということで4冊目はマーモットの大容量テント型バッグでした。続いて5冊目いきます。それでは最後5冊目こちらです。モノマックス2021年9月号の付録ですね。読売ジャイアンツ×ナノユニバース勝利のショルダーバッグです。最後は被りませんでした。ジャイアンツファンですけれども、こちら購入はしておりませんでしたので、これは良かったです。早速開けておきましょう。はい、それでは開けていきます。それでは詳しく写していきましょう。ご覧ください。まず、正面にこのブラックボディに2本のライン、オレンジのラインが、かなり目立つデザインですね。そして下の方にジャイアンツのマークが入っております。読売巨人軍です。これ公認ということになってますね。で、この辺りがプリントされているということです。さらにサイドのこちらにはナノユニバースのタグが付けられているということになります。素材はポリエステル素材で、ちょっと硬めと言いますか、ゴワゴワっとしたような、はい、そんな素材になっております。前面のここの部分がポケットになっていて、まあ、ここがメイン収納ですね。2層構造となっています。では裏側も見ておきましょう。裏側は、特に何もないですね。無地のブラックの状態となっています。で、サイドはこうなってまして、底の部分こうですね、マッチはそんなに広くないですけど、はい、この角の部分、
はい、このように仕上がっております。生地自体結構丈夫な生地に仕上がってますね。まあ触っていてそんな感じがいたします。そしてストラップ見ていきますけど、こちらにもジャイアンツのロゴが、はい、刺繍入りということで、ジャイアンツファンにはたまらないデザインになってますね。でここでサイズ調節ができます。取り外しはできない状態になってますね。で裏側は、裏面にもこれジャイアンツのロゴ入ってるんですね。はい、このようになっております。それではメイン収納から開けていきましょう。ジップの持ち手はこの穴が開いたタイプですね。ちょっと小さめですけれども、はい、このここにもジャイアンツカラーのロープが欲しかったですね。では開けていきます。はい、このように角もスムーズに動いてくれます。で中の方なんですけど、ジャイアンツには負けません。それでは中をご覧ください。内側はオレンジです。もちろんオレンジですね。このポリエステル生地、裏地が付けられてまして、ポケットちょっと分かりにくいですけど、このクリアポケットですね、珍しいですね。この透明な、はい、このポケットが付いております。で反対側は付いてないですね。こっち側だけ付けられております。で深さもすごくありますので、長めのものを入れるのにいいかもしれませんね。はい、そしてこちらがメイン収納となってまして、続いてこちら前面のポケットも行きましょう。同じくこのように開きまして、中はこうジャイアンツファンです。こちらの収納ポケットもご覧ください。こうなってまして、ここオレンジですね。この縁の部分はイエローになってますけども、まあ、ここにスマホとかもですね余裕で入ります。はい、まあ、この幅とマッチはそれほどですけれども、この高さ深さがありますので、結構大容量じゃないですかね。それでは中にいろいろ入れていきましょう。まずメイン収納なんですけど、こちら長財布が入るんですよね。ご覧ください。このように、はい、入ります。ギリギリ入るといった感じです。こうなります。ただ長財布を入れてしまいますと、ほぼいっぱいいっぱいになっちゃいまして、あとはこの内ポケットにちょっと入るかなっていう程度になりますね。で内ポケットはジャイアンツ戦のチケットを入れて、まあ、これで観戦しに行くという、まあ、そういった想定もあるみたいですけど、例えばやはりスマホとかですかね、こう入れたりとか、はい、で今入れて思ったんですけど、ここクリアポケットになっているんですけど、ポリエステル素材ではありませんので、こうスマホとか入れた時にちょっとこうくっついて滑り止めになってなかなか入っていかないっていうことが起きますね。はい、やはりチケットとかですとうまくいくんですかね。まあ、ですのでちょっとこの素材のクリアポケットは使いにくいかなっていう気がしますね。はい、まあ、ですけれども仮にスマホを入れときましょうか。はい、こんな感じでスマホを入れることもできます。さらにこちらの前面のポケットもありますからね、こちらにはスマホ充電用のモバイルバッテリーを入れたりとか、あとはそのケーブルですね、はい、充電ケーブル入れたりとか、あとはこういった除菌のジェルを入れたりとか、まあ、そういった小物類の収納に、はい、ぴったりとなっております。でこのように、はい、閉めまして、はい、こうですね。はい、まあ、これくらいの収納力となっております。はい、それではこちらのショルダーバッグ持った感じ写していきたいと思います。どうでしょうか。今ショルダーベルトは一番長く設定しております。で読売巨人軍公認のこちらのバッグ、デザインもですね、この中央に2本のライン、そしてジャイアンツの、はい、こちらのマークがしっかりと入っております。まあ、ジャイアンツを応援しに行く時のバッグとしては最適ですね。でサイドはこのようになっていて、後ろ側がこうなっています。で外側にすぐ取り出せるようなポケットはないんですけど、前面のこちらがジップ収納の2層構造ですね。はい、で肩掛けしてみます。このように肩に掛けると、まあ、ちょうどいい感じになってきます。で斜め掛けしますとちょっと短めかなと、まあ、そんな長さになっております。でストラップなんですけども、表面にジャイアンツのロゴ出てますけど、先ほど裏側にもありますよと言ったんですけれども、ありませんでした。裏側は真っ黒状態です。はい、大変失礼しました。それでは使い勝手の方を見ていきましょう。まあ、肩にこのようにかけた状態で、まず、メイン収納を開けていきます。はい、このように開けまして、まあ、中には、はい、長財布も入るというのが嬉しいポイント。お財布で会計して、まあ、スッと入れることができます。
この出汁入れはたくさん入れてなければ楽にできるのかなと思います。ただこの内ポケットの素材が先ほども言いましたけど、ちょっとこうストップがかかるような、滑り止めかかるような、そんな素材になってますので、ちょっと気になりますね。で、内ポケットにはスマホを入れたりとか、先ほども言いましたけどチケットを入れたりとかしておくといいと思います。はい、でメイン収納はこんな感じで、前面のポケットを開けていきますね。はい、ここを開けますと、まあ、ここにスマホもちろん入れておいてもいいんですけど、こういったちょっとした除菌ジェルとかですね、はい、あと小物類、モバイルバッテリー入れましたけど、まあ、出し入れは特に、気になる点はないかなと思います。はい、あと小物類ですね、いろいろとお菓子とか入れたりとか、はい、あとは野球観戦ね、ぜひ使ってみてはいかがでしょうか。はい、こちらが、今回5冊目の付録となっておりました。お待たせいたしました。こちらのバッグは、これまでにまだ測定がされておりませんので、今回しっかりと測定したいと思います。それでは本日も参りましょう。 How many ブルボン。バッグの容量は6ブルボンです。読売ジャイアンツ勝利のブルボンバッグ、おすすめです。はい、いかがだったでしょうか。ここまで夏の福袋モノマックス A を紹介してまいりました。今回は5冊中3冊が被っちゃいましたので、ちょっと残念な結果になったかなと思いますけれども、1冊300円のアイテムとなりましたので、かなりお得に購入できたかと思います。そして何と言いましても、このモノマスターが混じっていたのには驚きましたね。はい、まあ、これどうなるのか、また分かり次第お伝えできればと思います。ということで、今回の動画は以上で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。今回の動画参考になったと思ってもらいましたら、グッドボタンをお願いいたします。そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。